リブラボッックスドトオグのたために録音されました後の思いに夢はいつも帰っていった山の麓の寂しい村に水引きそうに風が立ち草ひばりの歌いやまない静まり返った昼下がりの林道をうららかに青い空には日が照り火山は眠っていた。 そして私は、見てきたものを、島々を、波を、岬を、日光、学校を、誰も聞いていないと知りながら語り続けた。夢はその先にはもう行かない。何もかも忘れ果てようと思い、忘れ尽くしたことさえ忘れてしまった時には、夢は真冬の通憶のうちに凍るであろう。 そしてそれは戸を開けて石量の中に星屑に照らされた道を過ぎ去るであろう。し終わりこの録音はパブリックドメインです。